有馬川は、島原半島南部を東へ流れ、有明海へ注ぐに急河川である。流域は、長崎県南島原市に属するが、源流部は、雲仙市にも属する。島原半島では、千島岩川に次ぐ、河川規模を持ち、特に北側から、多くの支流が流れ込む。源流を除く流域のほぼ全域が田畑に利用され、農業集落やため池が点在する。 本流は、雲仙市と南島原市の境にある彦山を水源とする。上流部は、南島原地域に広がる大地に深い谷を刻む。原流部は森林だが、ほどなく道に、柳谷、梅谷などの集落に至り、谷沿いに段々畑や棚田が広がる。本流は、北有馬、南有馬の境界をなし、周囲から多数の支流を合わせながら、東へ流れる。 北から合流する、ロギ川、第二祖父、木川、小谷川、坂、山川、坂下川、西条寺川、下川、高江川、浦口川の各支流は、雲前だけ南側斜面に谷を刻み、七谷七本と称される、北有馬マの地形を形成する。またこの地域には石橋も多い。南からは鈍川、荒尾川、越谷川が合流する。川は、 下流域に広がる干拓地、川口干潟を抜けて、有明海へ注ぐ。下流砂岩には、北有馬中心部の町並みがある。支流の坂下川上流域には、縄文時代末期の原山史跡母群、本流下流域には、今福遺跡、北岡根平遺跡といった弥生時代の遺跡がある。また、下流砂岩に、日野工場市、右岸海側に現状市がある。 有馬市によって二つの城が築城された16世紀頃は、城の間は有馬川のデルタ地帯で、二つの城をつなぐ通路と石橋があった。その後デルタ地帯は干拓され、北岡新地、三原新地などの水田地帯となった。昭和46から47年に治水工事が行われ、下流に可動石が作られた。ありがとうございます。